皆さんこんにちは、リクチャンネルです。今回は今セブンで2万点おめでとうのなんかイベントみたいなのやってて、限定商品でスクイーズが出ました。メロンパン、コッペパン、フランスパンのスクイーズが出ました。じゃあ今回はこのセブンイレブン限定のスクイーズを紹介します。もう本当に見つけられてよかったです。でこれ値段が1つ800ちょっとでした。税込みね、限定品だからなくなったら終わりだと思うので買いました。じゃあ早速開けていきます。まずはねメロンパンから開けていきます。よし、もう超楽しみ。開かない。あ、破れちゃった。もう気をつければよかった、破れちゃった。もう袋ね、限定品だから袋超綺麗にしたかったんだけど、もう破れちゃいました。見て、もう本当にテンション下がっちゃった。はい、じゃあ見た目こんな感じです。メロンパンです。もう超可愛いね。可愛いというか、ね、なんかリアル。じゃあ触ってみます。すごいサラサラしてて空気が抜ける感じで超気持ちいいです。やばい、袋破れちゃったけど、もうスクイーズでテンション上がりました。で匂いはしません、全然。超気持ちいいです。中反発かな、やばいです。じゃあ次、フランスパンです。かわいいね、硬いの。これがじゃーん、こんな感じです。結構長さあるね、ほらこんくらい。すごい、なんか見た感じすごいペタペタしてます。じゃあ触ります。太い。あと低反発、もちもちしてる感じ。音聞いて、もちもち、気持ちいい。これはすごい、これもまた気持ちいい。あ、後ろはあんまりペタペタしてない感じ。後ろと表で触り心地が違うの。よし、じゃあ最後はこれ、味わいコッペパンです。かわいい。危ない、怖くなっちゃった。開けました。じゃん、え、やばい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 、超柔らかい。お、すごい、超空気抜けて超低反発。これ一番低反発だよ。音いいし、やばいです。これ超気持ちいいです。これ一番気持ちいいです、この3種類の中で。しっとり、もちもち、低反発、ふわふわって感じ。こんな感じです。全部取れちゃいました。全部気持ちよくて低反発でした。もう本当に触り心地、本当にパンみたい。もう本当にこの3つ超おすすめなので、見つけたらちょっと見てみてください。すごいです。今回はこのセブンイレブン2万点おめでとうのなんか限定商品の3つのスクイーズを紹介しました。もう全部リアルで気持ちよかったです。でも一番おすすめこのコッペパンです。本当におすすめです。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。リクチャンネルでした。バイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございます。そして前の動画もここにあるのでぜひ見てください。でチャンネル登録はあ、ここチャンネル登録もよろしくお願いします。そして Twitter と Instagram もフォローよろしくお願いします。リクチャンネルでした。バイバーイ。